うわ、かなりきつい傷ですね。皆さんだったらどう直します？今回の直し方はおそらく誰にも思いつかない新しい選択肢を与えると思います。直してもらう側も直す側にとっても。まずはいつも通り下地処理。いつも下地処理しながらどう直すか考えています。これだと薄い木目色に合わせたハードワックスを入れて濃い木目を筆で足すとか、中間色のハードワックスを入れて薄い木目と濃い木目を筆で足すなど、作業にとっても工程を考えるにも重要な時間です。とか言っている間にもうハードワックスを入れ出しました。こういう長い線傷にハードワックスを入れるとき、ちょっとでも気を抜いたら出てくれませんよね。ちょこちょこツヤで確認しながら入れていっています。ハードワックスの濃いめの色を入れている理由は、濃いのが溶けたから。傷が長くなればなるほどハードワックスの充填の時間はかかりますね。ハードワックス入れ終わりまで飛ばします。周りの必要ないハードワックスを拭き取っています。傷のすぐ近くまでは拭き取れないので、あとは削り取る気持ちです。大方取れたら次は研磨です。研磨での注意点は下に押さえつけないことです。下に押さえつけてしまうとハードワックスを入れた部分は物より弱いので、どうしても削れすぎてしまって面が崩れて痩せたようになります。急がず丁寧に研磨することをお勧めします。研磨が終わったのでスプレーで研磨跡を消して、この時点である程度ツヤも整うように仕上げています。ツヤも綺麗に出てきて、ここから僕らの補修の概念ぶち壊れます。ツヤをパレットに出します。粉末顔料パールゴールド。ゴールドやシルバーは方向変色の材の時、僕はよく使います。この赤い蓋を開けて、この内蓋が硬い。どうやら金の粉爆発は免れました。金の粉を方向変色で使う時より多めに取っています。ここまで来ると何がしたいか分かった方もおられると思いますが、最後までゆっくり見ていってもらえると嬉しいです。ここからが本番です。金色つけて筆トントン。本当に息を飲むような作業でした。ほら見てください。生まれたての小鹿のように小刻みにプルプル震えています。
僕がやってみたかったことは、こういうフローリングや家具、扉などに金継ぎ補修をしてみたくて動画を作りました。金継ぎとは室町時代からお茶の世界で始まった割れた陶磁器などを修復する技術です。漆で接着し、金粉などで蒔絵をすることで壊れた価値のないものに新たな趣を与え、新しい作品に生まれ変わらせます。金継ぎを施した箇所を景色と呼ぶそうです。艶を吹いて完成です。僕の感想は、これむちゃくちゃかっこいい。めっちゃええ景色。めっちゃわびさびやで。やっぱり温故知新って大事やな、と思いました。皆さんはどう思いますか？コメントにて感想をいただけると嬉しいです。ご視聴ありがとうございます。ぜひチャンネル登録とグッド評価よろしくお願いします。